したゴミなどはゴミ箱に捨てていただきますよう、車内以外にご理解とご協力をお願いいたします。乗り換えのご案内をいたします。新幹線で岡山、新神戸、新大阪へお乗りのお客様、途中岡山、新神戸、新大阪、京都、名古屋、新横浜、品川に停まります。のぞみ32号東京行き13時37分。この電車の着きました阪神ホーム14番乗り場でしばらくお待ちください。新幹線で福山と姫路へお急ぎのお客様、途中福山、岡山、姫路、新神戸に停まります。光560号新大阪行き13時48分。同じく14番乗り場ホーム中幌でお待ちください。今日も山陽新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。まもなく広島に着きます。お出口右側です。